ゲームコンテストの賞金が気になるあまり、3億円欲しいよが口癖になってしまった諸君、こんばんは。3兆円クリエイターを目指しているライドレックスです。今回は個人開発中のオープンワールド 3D アクションゲームセクシーロイドリザードハンターの開発進捗動画、その第12弾である。前回の投稿から1ヶ月も空いたのには理由がある。ファーストステージの樹海ステージが広大すぎて作るのに苦戦していることと、キャラクターの会話システムの制作に時間を要したのである。今回はゲームのスタート地点である樹海入り口のオフィスから樹海中央にあるキャンプ場までをざっくり見ていただこう。まずゲームのスタートボタンを押すと、ゲームの物語が解説されたオープニングアニメシーンが表示され、その後この真っ白い部屋にプレイヤーキャラクターであるアンドロイドスズクが登場する。トカゲにさらわれた女性たちを救出せよという命令を受けて樹海へ旅立つのである。このオフィスでは未来のロボットメーカーであるライドレックス社の社員たちが働いており、アンドロイドに武器を渡してトカゲ退治を実践させて、その戦闘能力の評価や武器の性能を試しているのである。このシャッターが開くと目の前には樹海が広がり、その奥には大きな富士山が見える。今はまだ開発中のために非表示になっている。マップ上に会話キャラクターや太陽充電器などを配置するのに木が生い茂っていると作業しにくいからである。この建物の1階は壁になっており、トカゲたちの侵入を防いでいる。このように地面が土になっている部分が道であり、樹海の一部に方角的なヒントとして存在している。プレイヤーはこの広大な樹海を探索してトカゲが潜むダンジョンの入り口とその扉を開く鍵を探し出さなければならない。アンドロイドの電池が切れる前にダンジョンに入ることができたら樹海ステージはクリアである。だがこのゲームは難しい。樹海の森が広いため確実に迷子となるであろう。最初の予定では道を作らず地面全体を草にしようとも考えたのだが、実際にプレイしたところ樹海の中で迷子になりすぎてしまい、鍵の位置をおおよそ知っている作者本人でさえゲームクリアできないという状態になってしまったので、道を作ることで少し難易度を下げることにしたのである。ちなみにダンジョンの入り口と鍵の場所は毎回同じではなく、ゲームオーバーとなって再スタートするたびにランダムな場所に出現するようになっている。これにより何度も遊べる仕組みになっているのである。ゲーム制作をしていて最近思ったことがある。それはアセットや生成 AI はなるべく使用しない方が良いということである。特にメインプログラムやメインキャラクターには生成 AI やアセットを使用しない方が良い。その理由はメインプログラムがアセットのままだとエラーや不具合が発生した際にプログラムの内容を理解できないと修正できないからである。自分で組み立てたプログラムでなければ修正が困難なのである。またどんなゲームを作っても皆同じになってしまうからである。この手の 3D アクションゲームのテンプレアセットにはいくつか有名なものがあり、エルデンリングみたいなゲームを簡単に作れるようになっている。しかしそれを使用してしまっては個性が出ない。講談社ゲームラボのコンテストではアセットだけで作られたゲームも受賞していたようだが、今回のスクエニのゲームコンテストではそれは難しいだろうと考える。アセットだけで良いのであれば、そのアセットを制作したプログラマー本人に仕事を発注した方がはるかに効率的であり、改変も自由自在だからである。アセットをコピーペーストするユーザーを雇う理由がないのである。同様にキャラクターについても同じことが言える。今回のスクエニのコンテストでは AI で生成した素材をゲーム内に使用した場合、ゲーム発売に向けてその AI 生成部分を手動で作り直しすることも前提ルールになっている。それができない場合は受賞が剥奪される場合もあるだろう。生成 AI 出力素材については著作権が発生しないからユーザー側が権利を主張できないのである。AI ではなくアセットのキャラクターを使った場合においても著作権は素材を作ったクリエイターにあるので、ゲームの制作者には権利がない。要するにゲームがヒットしてキャラクターグッズなどを作って売りたくても
アセットキャラではそれができないのである。アセットの作者自身が棚からぼたもちで、有名になった自分のキャラクターをグッズ化して稼いでしまうであろう。そういう理由で、AI やアセットは使用しない方が良いのである。ここがキャンプ場である。今はまだテントを配置していないが、完成した時には廃材で作った家のようなものやガラクタを置く予定である。アンドロイドの充電はこのキャンプ場にあるお立ち台で行うことができるが、充電するにはセクシーダンスを踊る必要がある。キャンパーたちの要望でそうなっているのである。これはトカゲたちがキャンプ場や街から盗んできて作った UFO 型展望台と太陽充電器である。展望台はキャンプ場を監視するためにあるが、それを樹海内での位置を判断するために使用できる。充電器については、アンドロイドが中央の花に近づくと自動でリチャージされるようになっている。敵キャラのアンドロイド、ネコミミポリスが樹海パトロールする際に、この充電器で充電するために設置されているのだが、ネコミミポリスとアンドロイドスズクは同じ機体なので、充電できるのである。過去にこの森で戦いに敗れたアンドロイドや、街でパトロールしているネコミミポリスが拉致されて改造されてトカゲの兵隊にされているのである。樹海を探索して敵と戦い、バッテリーが切れる前にこの充電器で充電しなければならない。バッテリー切れになるとゲームオーバーである。本日の動画は以上である。それではまた次回の動画でお会いしましょう。